BBC で話題のジャニー喜多川について、実はジャニー喜多川による性被害は1960年代から存在していました。この時性被害に遭ったタレントによると、自ら望んでジャニー喜多川と肉体関係を持つジュニアもいた。そしてジャニー喜多川がタレントのデビューに関して強い決定権を持っていたことが原因と述べています。そしてなんと2003年7月15日、裁判所はジャニー喜多川による所属タレントへの性的虐待を認定しました。しかしジャニー側は損害賠償額を不服として最高裁に上告しますが、最高裁はこれを棄却しました。そしてこの時最終的に120万円の損害賠償、そしてジャニーによる所属タレントへの性的虐待が事実であるとの認定が確定しました。